はい、どうも、マミーです。僕の夏休み挑戦6日目、パート2、やっていきます。でも本当やることねえな。だって、なんか、斧みたいのがないと、この先進めないし。あ、絵になる。なんか、いいな。ここをなんとかして切らないとこの先にはいけない。だからってこの先の蜂の巣も落とさないと先行けないし。今日の遊び時間は終了。もう晩ご飯ができています。なんでこのおっさんいるの？ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。おじちゃん、カブトムシって何を食べるの？そうだな、とりあえず甘いものなら何でも好きかな。甘いもの？お菓子も好きなの？いくら甘いものが好きって言ってもシュークリームやワッフルはもったいないでしょ。例えば砂糖水やスイカを食べた後の甘い汁なんかをクヌギやサイカチの木に塗っておいて朝や夕方見に行ったわ。砂糖水か。ねえ、クヌギの木ってどんな木？大きな太い木で表面にでっかいひび割れ模様があるから見たらすぐにわかると思うよ。へえ、そうなんだ。それだけ？砂糖水ってさ、作れないの？砂糖見つけた。ほら、やっぱ作れた。いろんな僕夏のシリーズやってたんで、台所に行けば。まあ、あるとは分かってたんで。今日の晩ご飯はロールキャベツと焼きナスとおまけにオープンオムレツで萌の好みにまとめてみました。オープンオムレツ？普通のオムレツは違うのか。昼間の間ずっとアリンコ見てたらさ、分かったんだけど。何？何が分かったの？飽きるね。まあ、そりゃそうだろ。トムとジェリーに出てくるアリンコみたいな楽しいのどっかにいないかな。トムとジェリーにアリンコなんて出てきたって。まあいいや。あ、ちょっとおっちゃんに話しかけてみよう。今日の見張り番は本当に疲れたな。じゃあすんなよ。でもこんな日に限ってスイカ泥棒が出てこないんだろうな。そりゃだってねえ。もえんとこうは開いてないな。中旬あたりにならないとダメかな。
じゃあそろそろ寝ましょうか。ちょっとでも早いな。じゃあ行きましょう。8月6日、晴れ。甘いもの大好き、カブトムシ。なんだ、僕らと同じだ。歯磨き忘れて怒られて。カブトムシは歯磨きしないよな。カブトムシ顔がある。何あの笑ってる顔は。ちょっと怖いな。じゃあ寝ましょうか。では、ご視聴ありがとうございました。